皆さんこんにちは。안녕하세요。風花です。実は先週の放送は年末に事前収録しておいたものなので、今回が2024年になってから収録した回になります。ジョイジョイライフは結構直前に収録していることもあるんですけれども、この番組は YouTube の字幕作業もあるので少し早めに収録しているんですね。そして例年通り平穏なお正月が来るだろうと思い込んで、明けましておめでとうございますという感じでね、明るく放送していたわけですが、今年は本当に波乱の幕開けでしたよね。元旦から能登半島地震が起き、翌日には羽田空港での飛行機事故、そして3日にも大規模な火災だったり通り魔事件が起きたりして、自分自身に直接的な影響があったわけではないんですが、あまりに衝撃的な年始を目の当たりにしてちょっとね気落ちしていたんですよね。SNS でも発信する気になれなかったんですけれども、3日の日にジョイジョイライフの収録があってですね、楽しい話も交えながらゆかさんと収録してちょっとやる気を取り戻しましたね。やはり自分の言葉で話して発信することが自分にとっても癒しになっているのかもしれないですね。私のお正月は夫の実家と自分の実家を順番に訪問してですね、どちらでも美味しいものをたくさんいただいてまいりました。たくさん食べたいから運動するという感じでね、毎日トレーニングをして食べての繰り返しをしていましたね。せっかく栄養をたくさん体に入れますから、どうせなら筋肉になってもらおうと思ってですね、トレーニングに励んでいたお正月でございました。私は今音楽や番組制作を中心に生活を送っているので、もともと休みが多いんですよ。なのでお正月があまり特別な長期休暇という感覚はなかったですね。もちろんイベントはイベントとして楽しむんですけれども、お盆でもお正月でも時の流れが変わるわけではないのでね、いつも通りの練習とか予定はこなした上で過ごすということを意識していました。やりたいことに打ち込める環境っていうのは本当にそれだけで幸せでありがたいことですよね。そんなことを再認識したお正月でございました。さて今回は韓国4大ボーカリストキムナ・パクイの2番目ですね、ナオルさんの기억의 빈자리、記憶の空席という曲をカバーして紹介します。ナオルさんといえば最近はソン・シギョンさんと親交を深めていらっしゃって、素敵な楽曲を発表されていますよね。以前に番組でも話題にしたんですけれども、バラードポップシティというプロジェクトがあって、これはナオルさんが作詞作曲した楽曲をゲストボーカルに歌ってもらって、それぞれシングルを発表するというプロジェクトだったんですが、その1曲目のアップンナル辛い僕をという曲をソン・シギョンさんが歌ったんですよね。この時の縁で2023年にソン・シギョンさんとナオルさんのデュエット曲잠시라도우리、束の間でも僕たちという曲が発表されたという経緯でした。この曲も本当にすごくてですね、もう一音たりとも適当に発していないというか、もういい作品を作ろうという気合がビシビシと伝わってくるようなボーカルでね、本当に素晴らしいです。ソン・シギョンさんが、去年日本で発売したアルバムの一番最後にも入ってますし、この曲だけをシングルカットして韓国でも発表しています。そして発表してすぐ音楽アプリで1位をね記録していましたね。韓国の中でもトップ中のトップ歌手のお二人のデュエット曲なので、聞く前から作品のクオリティが高いことは当然予想できるわけですけれども、本当に韓国バラードの底力を感じるような一曲でございました。ナオルさんといえばパワフルな高音とリフ&ランを多用した超絶技巧のボーカルが特徴的なんですけれども、シギョンさんとのデュエット曲でもですね、最後の大サビの部分でシギョンさん熱唱してるんですけど、その後ろでナオルさんが一生リフ&ランをしているっていう部分があるんですよね。もうお互いのボーカル技術と思いをぶつけ合っているかのような熱い歌唱で大変素晴らしいんですが、この世にあの曲をカバーできる人はいるんでしょうかと思ってしまいましたよね。もうあの曲はちょっと聴く専用の曲ということにしておきましょう。歌うもんじゃないですよ。もう迂闊にカバーしようとしたら心が折れるほどね難しい楽曲でございました。
そして今回紹介する曲기억의 빈자리記憶の空席という曲はですね、2018年発表のナオルさんのソロ正規2週アルバムサウンドドクトリンに収録されている楽曲です。で、ドクトリンというのは英単語なんですけれども、私はねこの単語知らなかったんですけれども、調べてみたら教えとか教義という意味らしいですよ。つまりサウンドドクトリンですから、音の教義というアルバムタイトルなんですよ。かっこいいですよね。多分ナオルさんのサウンドへのこだわりが詰まっているということをタイトルで表しているんでしょうね。기억의 빈자리記憶の空席はですね、アルバムの発表より先にシングルカットされてデジタルシングルとして先行公開されているんですね。で、この曲が公開されるや否やメロンや Mnet といった韓国の音楽配信アプリで軒並み1位を獲得して非常に話題になった楽曲です。で、この曲のミュージックビデオには日本人女優の唐田絵里香さんが出演されているんですね。日本ではちょっと数年前にねスキャンダルで話題になってしまって、広く知られた女優さんかもしれませんが、私はこの曲のミュージックビデオで唐田絵里香さんを知りました。で、その後も日本と韓国でね活動されていた女優さんです。記憶の空席はナオルさんが作詞作曲した楽曲で、原曲はシンセサイザーの音が重なっていて80年代や90年代を感じるサウンドの構成になっております。伸びやかなメロディーと詩的な歌詞が印象的なバラード曲でですね、まさにナオルさんの繊細な感性とモンスター級の歌唱力がよく感じられる一曲なんですね。個人的にナオルさんは風職人だと思ってるんですけれども、まずね歌詞によくパラム、風という単語が出てくるんですよ。あとナオルさんの歌声の響きから荒野に一人佇んでいる自分の周りを風が吹き抜けていくような情景を連想するんですよね。特にナオルさんのバラード曲は風とともにある印象の曲が多いです。では続いて歌詞の内容紹介に入っていきますね。この曲で歌われているのは別れてしまった恋人への未練なんですけれど、恋人がいたはずの場所が空席になってしまうんですね。そして時が過ぎるにつれ2人が一緒にいた時間の記憶が遠ざかっていってしまう、そんな切なさが歌われている楽曲です。記憶が逃げていってしまい君の場所が空席になっているけど君はそれでいいのかとね問いかけるようなね歌詞の内容になっています。今日はまず1番の歌詞を紹介していきますね。まず出だしの A メロの部分です。네가 없는 자리는君がいない席は、このチャリっていうのが席とか場所っていう意味ですね。でピンジャリだと空いた席ということで空席という意味になります。투명한 꿈처럼透明な夢のように허전한 듯 나를 감싸고虚しいように僕を包み込んで무뎌진 마음을鈍った心を꼭 붙잡았던 나는ぎゅっと掴んでいた僕は오늘도 이렇게今日もこうしてという始まりで、もう一度 A メロがある構成になっています。で次の部分の歌詞ですね。그대라는 시간은君という時間は내 그림자처럼僕の影のように항상 그 자리에いつもその場所で낮은 구름같이低い雲のように무거운 하루를 보낸다고重い一日を過ごすんだという歌詞です。続いてサビの部分の歌詞に入っていきますね。차가운 바람이 이 자리를 지나면冷たい風がこの場所を過ぎれば우리는 사라지나요?僕らは消えますか? 달아나는 기억의 빈자리를逃げる記憶の空席を그대는 인정할 수 있나요?君は認めることができるのという歌詞です。차가운 바람이といってね、冷たい風というワードが出てきましたね。この曲は歌詞がすごくよく考えられていてですね、サビの部分に우리는 사라지나요?僕らは消えますかというフレーズが出てきたんですけれども、後半には同じメロディーの部分で하루는 사라지나요という表現が出てきます。同じ사라지나요という発音なんですが、後半の方の하루는 사라지나요は一日は生きていけますかという意味なんですね。
1回目のサラジナヨは消えますかなんですが、2回目のサラジナヨは生きていけますかという意味なんです。で、この2回目の方は分けて発音するとサルアジナヨ、これが続いてサラジナヨと発音しているので、同じ発音なんですけれどもスペルと意味が違うものを使っているということなんですね。で、何気なく聞いていたので私も歌詞を見るまで気づいてなかったんですよ。で、こんなところでさりげなくなんか布団が吹っ飛んだみたいなことになってたんだなと思って、で、韓国語の先生にね、これは高度なギャグが入ってますねっていうふうに言ったらですね、いや、ギャグというよりかは日本語で言うと韻を踏むですねというふうに先生に言われてしまってですね、韓国人の先生なんですよ。でも本当に日本語能力が高くて美しい日本語をご存知な先生なんでね、ちょっと自分の日本語表現の乏しさを反省しましたよね。日本人なのにね、ギャグとか言ってたらダメですよね。こうやって韻を踏む表現も出てくるということです。で、そんな歌詞の部分にも注目しつつ、ではね、曲を聴いてみてください。ナオルさんのキヨゲピンジャリ、記憶の空席という曲をカバーしました。はい、いかがでしたでしょうか。今回のカラオケ音源はピアノ1本で作っています。ナオルさんのアルバムの中にはこの曲のピアノバージョンも収録されているんですけれども、今回はまたそれとも違う雰囲気でですね、私が弾きたいように弾いたピアノ伴奏ですね。間奏の部分のメロディーは原曲に似せた感じで弾いております。自分の周りを風が渦巻いてですね、自分の記憶を絡め取って持っていってしまうような、なんか常に周りの空気が流れているような感じを想像しながら弾いたピアノ伴奏です。で、キーは原曲から半音だけプラス1ですね、上げているんですけれども、本当にナオルさんキー高いですよね。原曲キーでもちょうど女性が歌いやすいぐらいの高さの曲だと思います。ナオルさんの楽曲は1年目に風の記憶、そして2年目が同じ時間の中の君ですね。で、3年目が今回の記憶の空席なんですけれども、歌自体はね、実は今回の曲が一番難易度が低かったと思います。難易度が低いと言ってもナオルさんの曲は基本的に全部難しいので、まだマシで歌いやすい方という程度の意味なんですけれどね。で、私がカバーした3曲だとやはりね、最初にやった風の記憶が一番難しかったんですよ。でね、なんであの時のあの歌唱力でこの曲に挑戦してしまったんだろうってね、若干の黒歴史なんですけれども、まだ番組を始めた頃は DTM のね、経験が浅くてですね、カラオケ音源がうまく作れなかったんですよ。なのでピアノ一本で原曲っぽくカバーできる曲っていうのはやっぱ優先せざるを得なかったので、この順番になったんですけれども、もしナオルさんの楽曲をねカバーされる場合には、記憶の空席、同じ時間の中の君、そしてラスボスで風の記憶という風にね、その順番に練習することをお勧めいたします。そんなわけで今日 YouTube に歌ってみた動画が上がります。 YouTube の方は韓国語歌詞を動画内に表示しております。その他の外国語字幕は YouTube 字幕でお楽しみください。概要欄の質問箱からメッセージや質問、リクエストなどぜひ気軽に送ってください。日本語でも韓国語でも英語でも大丈夫です。ではまた次の放送でお会いしましょう。さようなら。 OK、 いい長さだね。